どうも、はじめまして、川淵亮と申します。今日は、この遊戯王マスターガイド5についてくる付録カードと、遊戯王クロスオーバーソウルズに収録されているクリアウィングシンクロドラゴンについて、遊戯王シャイニングビクトリーズに収録されているクリスタルウィングシンクロドラゴンについて、遊戯王ディメンションボックスリミテッドエディションの特定カードについてくるクリアウィングシンクロドラゴンについて紹介していきたいと思います。まずはこの本遊戯王マスターガイド5の付録カードとしてついてくるカードの一部を紹介したいと思います。その一部とはこれです。覇王白竜オッドワイズウィングドラゴンと申しまして、過去に発売されたデッキにエクシードモンスターの、オッドワイズリベリオンドラゴン、覇王黒竜オッドワイズリベリオンドラゴンというカードが、ありまして、白と黒というか、多分、僕の中では対局にあるカードなんですけど、効果の方もかなり強いので、デッキに入れております。もう一つが、シャイニングビクトリーズに収録されているカードについて紹介していきたいと思います。そのシャイニングビクトリーズに収録されているおすすめカードがこちらです。クリスタルウィングシンクロドラゴンというカードで、このカードは相手のモンスターの攻撃力を奪って自分の攻撃力にするという効果があり、自分の中では特攻隊長というか相手を助ける切り札の一つであります。あともう一つ紹介するのがクリアウィングシンクロドラゴンと言いまして、この上の2体がこのクリアウィングシンクロドラゴンが進化した姿となっております。このクリアウィングシンクロドラゴンとはアニメ遊戯王でユーゴというキャラクターが使用したカードで、かなり強力なカードとなっております。ちなみにこのカードは遊戯王ディメンションリミテッドエディション特典カードで、ベテのバージョンの遊戯王クロスオーバーソウルに収録されている一概のクリアウィングシンクロドラゴンも存在しているのですが、そちらの方は絵の方が虫に似ていて、僕は虫が苦手なもんで、こちらの方を2枚、こちらのクリスタルクリアウィングシンクロドラゴンのカードを2枚、スーパーフリークスなどで買って、デッキに入れております。まだ動画も初心者なので、よろしければグッドボタンと、チャンネル登録と、今後もよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。